沖縄市にある創業130年以上の和菓子店。いらっしゃいませ。そう、6代目の榊萌美さん、以前はこの方も大宮に通っていたギャルでした。はい、ロビンちゃん、ロビンちゃんこっち向いて、あ、寝ちゃったの？ロビンちゃん、よし、そうそう、ロビン、おお、はいはい、お、3番くん、3番くん、おお、お、3番くん、うん、あ、おとなしいんだね。うん、きっかけは店を支えてきた母親が入院したことでした。